モフさんとオジヤンのゲーム実況チャンネルへようこそ。開始までちょっと待ってね。ナウローディング。マイテステテス、マイテステテス。の否定権は音の調整が難しいです。あれちょっと立ち上がってね、少々お待ちください。YouTube の方なんですけど、あれですね、アトセンスのね、一方の申請してるんですけど、まあ、時間かかりそうなんで、その間は収益化はないんですけど、まあ、その間に関しては、動画を1日1本でアップしようかなっていう流れになってます。まあ、一応その辺は、投稿してますね。コミュニティの方も投稿してあるんで、まあ、出すところには確実に元に戻ってると思うんで、まあ、まあ、気にすることではないんです。というわけで、ちょっと待って、これでいけるかな。ちょっと待って。ここなぜか無音なんですよね。いや、謎です。モフさんとオジアンのゲーム実況始まるよ。今回は4初見実況ゲド編第1章開始待ち出たところからタフタリ主人公とどう関わってくるか気になるところ、幻想水湖でんあいあいあい PS2 RETRO レトロゲームになります。モフおじです。窓を開けるとモフさんが警備してくれるので、うちは安全ですね。はい、始めます。おはようございます。モフさんとおじさんです。本日もよろしくお願いします。幻想水湖伝3 PS2 やっていきます。では、ナレーション流します。モフおじです。前回のお話、クリス兵をプレイすることでヒューゴ編で起きた事件が明らかになる。クリスはグラスランド側の休戦協定を結ぼうとするが急襲に遭い失敗する。戦争となるが敵の数が多すぎて退却作戦で進行する。退却後カラヤクラン村を吸収する流れに、これがヒューゴ編のシーンですよね。父の鎧が村にあったということでここで死を迎えたので、鳩なりクリスは怒る。このタイミングでルルが来て命を奪ってしまう。
奥へ行くと村民はみんな倒れていた。抵抗のない民は手を出さないはずがなぜ。別行動のボルスが犯人では。と疑っていたが、ボルスはそれを否定する。協議会に呼び出しを受けたので首都へ戻る。協議会はグラスランドを攻めるということを決定していて、それに従うことに。一生はここで終わり。ゲド編開始だけやってグラスランド北部に行くという流れで、前回は終わり、今回はストの外から始まり始まり。うん、ナレーションありがとうございます。始めます。あれですね、これ地図見たんですけど、あれですね、いつもの二人のルートと違いますね。北ルートで行くっぽいですね、完全に。で、ここに大空洞があるって流れっぽいですね。じゃあ行ってみましょう。まあ、ここは一緒ですね。ゼクセンの森は一緒だと思うんで、まあ、やっと取りつつ行くっていう感じですかね。立つしか見つかってないんです。ああ、どうでしょう、戦闘は。楽なのか。言いますからね。比較的やりやすいんじゃねえかなと思う。でもゲド編やって一章終わると思うんで、まあまだその後にまあ展開幕やって、で、こっちもある程度行ったらまあ二章やるっていう流れだ。で、これちょっとちょこちょこやっていくと思うんで、まあ、いい楽しんでいただく。YouTube に上がる頃だと、ぜひ、何個かのゲームを分けて出してくる。変わんないよ。どっかでシナリオ集中してやりてえってなったら、まあ集中してやるかもしれない。大体いつも終盤ぐらいまで行くと集中してやりだす。いや、敵の数いきなり多いっすね。で、こいつらパーティーの人数増やしていく。それまた買ってないですね。買い替えても一切買ってねえ。でもか。いやー、落とせばいいんですね、倒した後。倒せ。オッケー。あ、クセ落としたね。B 落としたよ。すごいっすね。まさかの B 落とした。いや、敵の強さが違うんですかね、B って。やってほしい。これっすよね。いや、光ってないっすね。光ってねえじゃん。あれいや、他の辺で撮ったやつって出てこないんですかね、基本的に。わかんないっすよ。いいっすね、あの健康タイプのおっさん、いいっすね。誰っすか、ジョーカーっすね。名前がジョーカーですから。切り札のジョーカーさんですか。でも後ろにいるんだ。できた。ボボン。いいね。かっこいいな、ジョーカー。あれ、なんかここに薬があった。あ、ありますね。ここは確固定であるんだ。あ、D でしょ。思うんで、ドラマで行ければね、買えばいい。しばらくドラがなさそうなんです。ああ、でもこれ白いけんな。白いけるんで、これ薬買ってっか。奥
奥には行かしてもらえないっぽいですけど。中に入れるかちょっと怪しいところではありますね。中に入れてもらえないかもしんねえな。今回は普及後編と一緒っすかね。徳屋に行きたいっす。徳屋おそらくこれ右側なんで。ここじゃねえや。私も買っとくか。怖いね。いっか。チップいらない。ここは、服屋と鍛冶屋か。一応話してみましょうか。仲間にはならないですね。あ、OK。じゃあ進行しましょう。モフおじです。結構雑なタイプの人間だとは思うのですが、朝夜のモフさんのご飯をあげるのを忘れたことが今のところ一度もありません。奇跡ですよね。ああ、へえ。まっすぐ左手だと思う。ああ、二つに分かれてんな。いきなり。いや、こっち見てみるか。なんでと思いますけどね。いや、後でやべえの出てきたな。いや、これ逃げた方がいいんちゃうよ。BGM 変わったぞ。逃げた逃げた。いや、怖いっすね。BGM 変わると。全部一緒かな。ああ、でもこの BGM だ。一回戦うか。今、避けたい。
BGM かっこいいっすね。あ、倒せますね。全然倒せる。ブブブン。ブブン。94。いや、暗いすぎだよ、94。バカ野郎。いやー、しんどいな。これ、寄り道してる暇ねえかもしんないっす。はいはい。いやー、から装備。あれ装備って装備するだけ？やべえ、おっさん倒れた。おっさん。早いよ、倒れるの。いやー、強いね、こいつ。無理だよ。120とか食らってるもん。いや、こいつだけクソ強えわ。アイテム、あれやつなんて自分にしかかけれねえの。いや、何この仕様。いや、すぎでしょ、薬の仕様。いや、じゃあ、ここでかけるしかねえじゃねえけど。生きたて。クッスンシステム。グループ単位でしか回復できない。いや、当たらなすぎだろ。いやいやいや、ちょっと待って、きついってこれ。強すぎだよ。逃げる推奨なんでしょう、ね。フリーダム。ちょっと覚えていくつあんだよ、こいつ。倒れる気配一切ないんですけど。ご了承いきますか。倒れますけど。あー、倒した倒した。いやー、これ、経験値くれるんでしょうね。あー、二人上がりますね。いやー、うちしか上がんねえレベルか。微妙っすね。いや、強い。あいつ来たら逃げましょう。いきなり3の宣伝になった。いやー、薬マジ買っといてよかった。まず見るだけ見ましょう。なんもなかった。ちょっと広いわ。いやー、ダメっすね。やめましょう。いやー、敵はもうちょい弱ければね。で、行くのは上なんで、北に向かってけばいいと思うんだよ。あっという間に着きました。ナイス。さて、策もなし、ここまで来たからどうする？いや、まあ、まずは挨拶代わりに、ウィザードマンの外空、大空洞で。あ、いきなり出てきたよ。いきなり出てきた。挨拶ね。荒っぽいのは奴らのやり方だと思ったが。随分と気が立っているのがどうしたもんだか。
貴様ら何者だ。グラスランの種みではないぞ。旅商人この格好でか。これだけの相手となるとちょいと骨が折れるの。トレーニングとかにかかりそうだ。案内飲んでばかりいるからだ。タリア、いや。何を言うか、宿題を退避から出すってのはお前が決めたことだぞ。だからって限度ってものがあるだろ、限度ってもの。うん、いつも女にありったけ貢いで、もんなしになるって理由で宿題を退避から出すことにしたくせに。みんなのことを思って。来い。おいおい、ちょっと待ってくれ。こっちは何も悪いことしよう。我ら東寄りの使者、炎と共に生まれた戦士ゲド。過去の名役としきたりに乗っ取り、名誉ある戦士、俗称でゼポンとの面会を処分する。おい、次よね、ゲ。これは驚いた。人間どもにも礼を知る者がいると。我らリザードクラの三神、戦士の、第2組、殺戦士、シバトン。第何組みたいな、確かに出てましたよね、クリセイト。式体に乗って未知なる来訪者を歓迎する、こちらへ。こっちでもしかして何か事件が起きて、あれ、クリセイで戦争になるっていう流れになるのかもしれないですね。これは驚いた。大将にトカゲの友達がいるとは思わなかった。ちょっとした因縁もあってな。戦いならずに済んでありがたい。体がなまっているもんで、まともに魔法を打てるかどうか不安での。テンポかよ。どう見ても憲法タイプ。金タイプしか見えなかったですけど。あ、でも OK だから出てきなよ、ジャック。つまらん。サイト見たんですけど、グラス城に学士ラウンジの姿がないっぽいんで、言ってけって書いてありますね。どうしよっかな。なんだか騒がしいな。戦争の準備というわけであるのに。イベントとりあえず見ときましょうか。ゼクセン人たちの休戦協定、締結直前だから、このような必要はないが、戦時する不審な動きがあって。不審？仮に出た戦士が何名か命を落とした。刻む。はゼクセンの、剣のものによく似ている。占い師は何が起こるか、現在調だって言っている。リザードクラウンの選手も占いを信じるのか。占いに従っていては戦いには勝てない。剣と鉄の鎧が相手のこちらのプレイだ。戦争となればどこでも同じだな。効率と策略、戦士の誇りはどうなった。これは若者の考えることだ。我らのなすべきことはこの蔵を守ることになる。現実的でもある。ロマンチックだ。モフオジです。ゲーム実況チャンネルへようこそ。レトロからちょいフルや最近のゲームまでやりたいようやってます。応援してくれる方いましたらよろしくお願いします。これで移動できんのか。リザードマンの拠点ってことでいいんだ。怪しいやつを見つけたらすぐ教えてくれ。できんの最初のとこっすよ。いいっすね、BGM。民族っぽい BGM 好きっすね。左いけますね。こっち何なんでしょう。あ、こっちはいけねえんだ。読書のメールは人間のを入れるわけにはいかん。金もちょっと溜まりました。さっきの敵倒したから。いやー、しょうがない。ちょっと寄っていきますね。なんか学術指南しとくと、後々有利になるっぽいんで。気づいてなかったら飛ばそうかなと思ったんです。
これ多分左に関係はイノシシは出てこないっていう流れですか。こっちが弱いっすよ。南に行ってんのかすげえ分かりづらいっす。ゼロ。なんかもう魔法をメインでやった方が絶対多分強いんでしょう。いやしかも僕なんだよ、スキンセットしとかないと覚えらんないってことっすよね。結構とあれですね。あれめっちゃ書いてますけど、とりあえず今できる範囲でちょっとやってみます。誰だけど、あ、雷か。で、ジョーカー。なるほどね。はい。じゃあ、これの、この辺を先に上げとけって話ですね。で、あれっす。1個しか上げれねえじゃんって。あれっすけど。いやー、そういうことか。最初から覚えてる。ちょっと上げれなかった。いやー、こんだけでした。あ、しょうがないっすね。いやいや。まあ、ちょっと見ただけいいっす。とりあえず。溜まったら、まあちょこちょこちょっと上げる、魔法上げる感じ。今の時点で溜まってるはずがないですから。ってことは、ガチュシナを、この、限定でやるっていうの、毎回ここまで来ないといけない。通るついでで、あれですね。ここに来ることになったら、この辺近辺に来ることになったら寄っていくような感じでやっていこうかな。とりあえずね。というわけで、体育団に戻りましょう。で、大空洞の、あれですね、NPC は初見なんで、で、一通りは全部話していい。15編がちょっと時間かかったのは、街の住民の会話をしてたからですよ。特に首都、首都がね、めちゃくちゃ時間かかりました。じゃあ、その辺をやっといたんで、クリス編は結構シンプルに進めました。まあ、あれまあ、クリス編とか会話変わりますけど、一度話してる NPC もざっくりでいいかなっていう感じです。そう。アンジョになってんのか。わかりました。こっちから行けるのかと思って。
席なんだな、ひんやりして気持ちいいんだよね。いけるんですかね。ここが扉になってる。あ、いけた。下の方にも行ってみるか。あ、これ流れすか。やでやだ。やでやだ。行ってますかね。あっけー。会社に回りに行くか。これ。ああ、この階段があるんだ。全部見ちゃおっか、先。違うね。俺が作った線を近づくと逃げちまうんだ。払ってない。いや、俺たちも欲しいんですけどね。金なくなっちゃうから。どうしましょうかね。ここ空いてるとこで行くの。あ、装備できねえ。いや、装備できねえ。隙間ってんのが俺。まさか。いや、できねえじゃねえ。いや、これ誰が装備できんだよ。誰が装備できるか分かればいいんですけどね。神経ですかね。買った意味なかったかもしれない。最低。いや、最低。いや、平家の置いとくんじゃねえよ。40代になってもそこまでシワは出てきません。変わったといえば、もみあげに白髪が生えてきたぐらいですね。芸能人見ると50代ぐらいでシワが増えているように見えるので、そこら辺になったら要注意ですね。この間育成の村行った時にこれもらったんだけど、食って回さずよかったよ。あ、育成の村はこっち経由で行けるとですね。そんなと会話に出たもんね、育成の村教えてもらおうと思って、ここまで来たのはいいけど、ここの店員なんだか妙な迫力あって、なかなか話しかけられない。役場。ああ、これ上がるわ。いや、上がるけど、一個しか買えねえって。こういうゲーム。モグラグローブ。モグラセット。何を言っとって。まあ、鍛冶屋か。鍛冶屋のが言う需要だよ。使ってんの。用意しとけばいいんだ。
これしっかり話した方がよさそう。全部回れば大丈夫。ちょうどのマークの上で落ちるんだよ。はい、ここに入るなってさっき念を押されました。ぜひやめときましょう。じゃあ、ね、残りましょう。わあ、じゃあこれ上も4つ入り口あるんじゃねえか。攻撃やってみかな、ケアも。え、そっか。じゃあ借金地獄か。この先がそうだ。これさ、ここに来る途中拾ったんで、欲しかったらあげる。来たか。あ、いや、あ、これあれか、鍛冶屋にあげるやつ。鍛冶屋中身しないとダメですね。ジャコってやつ何がいいの？人間のありがたいのが分かる。そうね。点がないって、だいぶ先になると。お客さん攻撃しとんけ。この辺とかの第何章、2章とか3章とかね、拠点ができるかどうかっていう、あれですね。まあ、まずあるんですけど、まあ、まずあれですよね。いや、でも、これ。まだ、どうなんだよな、どうなんでしょうね。手ができるよね、だいぶ楽、あれなんだ。できるんだよ。あ、で、別に見守りサボってるわけじゃない。この武器ずっと持ってるのも結構肩が持ってる。あれ？あ、これ下の入り口なのか。そうですよ。あるだけの気にし。これだとちょっといいか。いや、これだと寄生虫してリザードクランの読書ゼポンのまであり。戦士ゲド入るがいい。従者の方々はここでお待ちを。すんだ。従者ね。いや、噂は？顔見せねえ。いや、すごいっすね、この演出。顔見せね。事実じゃないとえ、全くのデタラメでも。陰霊は尽きぬか。そのようです。私たちの魂に安らぎよ。ありがとうございます。なんで光がかかってんのに顔見えないんでしょ。ああ、来た来た。お前の話はそんなオチばかりの。オチじゃないって、これは本当に。この目で見たでしょ？秋田は損してる。ち、なんでなんで、みんなが暇損してるから紛らわそうと思う。仲いいな、こいつ。うるさいから黙って俺、ジャックを見られ。これは面白かったな、その話。ん？大大将どうでした？それなりな、ここに宿を借りる許可も取った。しばらくはここに居城にしてもいい。あ、根城にしてもいいな。トカゲと一緒に寝るのかい？次はいや、トカゲと一緒に寝る。
ドラえもん大好きで使うならこれ悪夢って言いました。これ意味なんだ。これだけはご遠慮ください。左の部屋行けないです。あ、ディパー、あ、違う。こいつあれですね。こいつクリセイに出たやつですよ。我々は万が一ということのために体制を整えている。今、ゼクセン騎士団を率いる者が若いが、率いている者が若いが、かなりの頭の切れる人物よ。いますね。理性体制。あなた、本は好き。よかったらこれあげるよ。いいよ。ああ、見回りも楽じゃないのよね。広いな。トイスミアーズは冷たい刃の感触。やっぱ新品はいいな。今日も頑張らなくちゃ、選手たるもの日々の訓練を怠るわけにはいかないからね。まっささまにも相手の笑顔かしら。俺は育成になったら行ったけど、どうせ渡されたし、アルマキナンに行ってみたいな。まあ、クフトの森を越えられたんですよ。ダックのぐらい行ってきたんで、ほんとに水ばっかりなんで、結構面白いと思う。あれか、ダック。スイングスキルを伸ばすと一緒に複数回攻撃ができるの。ああ、そうなんだ。響きは人間向けの好きだから、なるほどね。スイング強いっすね。あ、俺今出てた。あ、死な。まあ、いっかな、今。ああ、あれつけたいっすね。足速くなる。つけてないっすよ。首あたりしますか、じゃあ。できますね。あとはまあスイングとか適当にやっとくか。じゃあ、ああ、進行1個あげるか。タイプじゃないんで。あげちゃっていいよ。モフおじです。ゲーム実況チャンネルへようこそ。レトロからちょっとや最近のゲームまでやりたいようやってます。応援してくれる方いますからよろしくお願いします。いや、進行も素晴らしいな。確かによく見たら20ですね。いやー、こっちにすりゃよかったな。でも。とかがいいような気もするけどね。スイングを上げたでしょうか。っていうのね、自由度が持ち合ってくれればいいっすよね。全部つけられるぐらいにしてほしいっすね。ちょい増やしてほしいっすね。やるように行きゃいいのかな、とりあえず。使っていいやった話。ちょっと。
侵入者だ。お前たちは引っ込んでろ。引っ込んでろって言われて、はい、そうですかってわけでもないでしょ。まあね、いいかな。やる感じがしないですけど。お前たちが侵入者。わー、いやいや、後ろから来とるやんけ。何を言うとんねん。ゲドは使えるってことっすね。あ、使えるんだ。いいっすね。使えるのいいっすね。じゃあ、火も使ってみましょうか。はい、系ありますよ。いや、届かねえ。これは届く。いやー、でもいいっすけどね。こんな強いのかよって話だよ。一回休みましょうか。いけなくていいよ。相変わらずは。相変わらずこのゲーム。123。本当に強えな。確かにばらけてると思う。信じないでしょ。うん。絶対いけます。176。いや、強えな。ああ、イベントバトルなんだ。待て、そいつら客人だ。これは失礼した。すまない。お前たちは先に行け。は、はい。一体何事だい？戦士団が総出みたいだ。我が大空洞の奥の間に入り込んだ侵入者がいる。侵入者は何の狙いだ？我がクラに対する挑戦だ。断じて逃すわけにはいかない。うん、手伝おう。ゼポン殿には対応があるから。すまない、客人。人間側の誰かが侵入してるってこと？シワのパーティーに入りました。いや、来たね。6人揃った。来ましたね。いや、強いな、こいつ。なんか、いい感じに技使えたりしないですかね。あ、いけますね。傭兵 B 攻撃。はは。何これですね。こうでもね、傭兵 B 攻撃。いけるんだ。いいのか。こんな強力技を持ってましたね、試練。戦いしんどいっすよね。熱で殺されたから。パッと道がある。いけねえか。シーバー、こっちだ、急げ。じゃあ奥に行こうか。あれ、こっちはなさそうっすね。見た目的にはこっちはなさそうっすね。あ、やっぱそうだ。道が違うぞ。どっか逃げたのはあっちだ。なるほどね。まだ行けない。こっちがボス戦ですかね。ちゃんとしないとレベル上げるからです。あ、するんだ。するんだ。
攻撃行ってみましょうか。できるかな。あ、できますね。やってみましょう。一体。それで、できんのか。よいいんでやりますね。わあ、いいっすね、これ。いや、5人連携。うわあ、1060! いや、つえ。いやあ、これ、ボス戦向けっすね。いやー、こんないいのあんじゃねえかよ、シエット。カメラ、鉄人形とか何用だ。これで切れるんだ。あ、しかもクリスじゃねえけど、シックスクラン最大の戦闘士族の実力を確かめさせてもらいました。侮辱する機関はアクラに対する挑戦と受け取る。ではどうするというのですか。剣にて答えを出す。望むところ。ああ、これ。待て。うわ、やるんだ。マジかよ、クリスかよ、もうして、いや。いきなりすごい展開っすね。全体ってのは、使いましょうか。敵全体か。そうですね。兵士に関して。考えたらこのカード、強い。先日略称は、魔法陣で決定しました。いや、かっこいいな、よろしくね。あ、どう？シフトを使うんじゃねえんですか？変わって。近づかれると使えないんですかね。買わねえし。いや、もう最低だよ、エース一発で殺されてるしよ。炎症継続。ああ、一旦で使えねえんだ。いや、もう最悪っす。もう回避しないと無理じゃねえけど。どう回避したの？いや、回避できねえ。二人でってのにしないといけない。じゃあ、これを二人で、こっちがいいのか。で、ここに関しては、あー、来た。これ倒せるでしょ、編集。これはクリス。いやー、来たね。来た。なんか使ってきた。うわー、全体範囲だ。来た。これあったね。あったね、この技。あ、回避になってる。いや、ちょっと知ってんじゃん。いや、強いよ。無理だよ。これイベントバトルでしょ。いや、クリスが強すぎる。反則だね。この数相手じゃん。これ、それはそうですね。20万金持ってますから。そろそろ時間ですね。これはどういうことだ。絶戦機団のやり方であるのよ。いずれわかります。一体。しかし消せません。休戦協定も崩れて騎士団こんなまで。休戦協定決まったくないです。
あんなことやってくると。そんなことお前に言われんでも分かった。チェ。かなり地方事故とかありますよ。確かにおかしかった。ヤクラの騎士たち、足音が軽すぎる。足音？なんだか騒がしくなっているけど、さっきあんたが演奏場で会ってたあたり。いい位置です。いや、では止まって。ダメじゃねえかよ、ほら。いやー、しかも歩って戻んでできるのかしんどいっすね。で強化しないとダメなんでしょ。あ、雷魔法とかね、強くしてくれた。いいっすよね。あの間に殺されてるもん。勲章地獄だね、ほんと。まあ続くんでしょうね。落ち葉がもう全部下に落ちるまで無理です。行きゃいいのか。ちゃんとこ行ってみましょうか。
このようなことが起きたんだ、こっちは。一体何が？奴らの狙いが我が族長の命だと。ああ、そういうことか。いやー、これでぶち切れたんだ、実はと。そりゃそうですね。こんなん旧世紀協定も、出るわけがないです。なんだって、それでゼポンと。仲はひどいありそうな、このような部署か。いやー、これはクリスはちょっとあれですね。味方できないですね、今のところ。ゼポンと。自分できっかけを作ってるような思ってたらね、これに関しては止めなくていいのかい、大将。気がかりなことがあるんだ。騎士団の仕業だとしたら理由がわからないからね。あ、でもこれ3人の主人公でそれぞれ戦争にな、あれですねする感じになるんでしょうね。面白いですね、そういう展開になるの全然読めなかったな。全員協力する流れになるんかなと。止めても無駄だ。族長の命を奪われるだけだ。その怒りを鎮めることは俺にはできんよ。じゃあどうするね。炎の運び手の噂を追うのに戻るか。この近くに彼らの村があったはずだ。族長のルシアは聡明な人物だ。そして美人ってわけね。ここじゃそれ以上、情報を得ることもできそうにないね。気になるんですよね。ルシアとどういう展開になるか。あ、こういう経路で行くんだ。いや、やっぱゲノ編やらないと分かんないですね、話の流れが。ゲノ編というか全部やらないと分かんないですね。一つだけ集中的にやって。40代になってもそこまでシワは出てきません。変わったといえばもみあげに白髪が生えてきたぐらいですね。芸能人見ると50代ぐらいでシワが増えているように見えるので、そこら辺になったら要注意ですね。どうしても全部やるって流れになるんだと思うんですけど、2章は2章でやっぱりそれぞれあれですよね、うまくマッチするっていう感じなんですよね。しないそうするとやっぱ一章やってから二章やった方が話はなんか分かりやすくていいです。一体だったんだ今日の攻撃。シャキン、うん、一回線当たるわけではない。一人とはいいですね。特にライン繋がれる。いやー、多分戦闘あると思うんだよな。は多分あると思う。全滅は怖いんで、このゲーム。同じイベントもう一回見せられますから。フィールドに行ったらあれさ、マップに行ってから帰ってきて。わあ、ここに来てイノシシが出てきた。色違いは行けるかな。森にいたやつっすね。36だから、こいつは大丈夫っすね。グレーのやつは強い。ああ、オッケー。よし、着いた。じゃあ、この状態で、回復していきましょうか。
あれやな。ねえ、大将、カラヤの村なんて来てどうするんですか？まさか知り合いでも。まあな。でもそれにしてはこの歓迎ぶりはどういうことなのか。確かに。お前は何者だ？我らカラヤの村にどうではないよ。いや、ちょっといきなり戦闘になる流れですか。用途は。随分と可愛い大将さんだな。俺たちはさ、そうだな。旅の芸人一座ってのだぞ。これはナイフ投げのエース。あっちのクイーンとジャックは、軽業師で。クロックの大将は猛獣使いであのジジイや異国のマジックを見せるんだ。ふざけんな。で、そんなに怒ることないだろ。可愛い顔が台無しだぜ。可愛い顔と戦士に対する侮辱だ。なんか雲行き怪しくなってきたぜ、大将。まったく。やるんかい。うわぁ、最低。いやぁ、どうしよっかな、たぶん。後ろのやつが多分一番強いんでしょう。いや、もう戦闘ある可能性あるのかな。当たったね。あ、やつえ、80食らってるよ。やつえな。痛すぎる。ふぅ。もうスカンじゃねえよ、頼むよ。いやー、このパワー大丈夫そうっす。はい、オッケー。ああ、オッケーオッケー。イベントバトル。おう、生白い顔をしてる割にはやるもんだ。あなたもよく頑張るわね、お嬢ちゃん。何を？待て、アイラ。ジンバ、なぜ？ジンバのイラストめちゃくちゃ渋いっすね。すまん、アイラ。俺の客人なんだ。すまない、悪気があったわけではなかったが、簡単に説明できないと思ったんだよ。うん、何を言ってる。すまんな、今村の戦士の多くが出てしまってるんで、残った者たちは警戒してるんだ。もう何かあったの？これ戦争してるって状態ですね。まずは村の中でこんな関係ばかりでは気疲れするだろう。まあ、ロシアがいない状態ですもん。少しの変な動きしたら叩き出すかも。不死の防制を確認しに行ったやつ。あれっすかね、首都まで行ったってこと。そう、洗濯物乾いたかしら。いやー、やぜやに泊まりたいっすね。やぜやこだった気がする。
ヒュー君たち大丈夫かしら。あの子たち今頃どこいるんだね。軍曹一緒だから大丈夫だけど、早く元気な顔見せて。安心させてください。今頃レオとたぶん対立してるんです。あれか、北の洞窟に行ってる最中か。あの、お客さんいらっしゃるの嬉しいよ。じゃあ、やるよ、ここで。ここか、ここだ。来たかったわけじゃない。モフさんとおじやんです。現在生配信は Twitch、 アーカイブや動画は YouTube、 モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、 Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。また大将だけ秘密の相談かよ。いつものことだ。たまにはさ、俺たちに覗き見させてくれたっていいのに信用されてないのかな。あんたも私もあの人も信用してるし、信用されてるさ。そうでなければ警備隊の傭兵として命を預けなんてできないよ。あんたは違うのかい。いろいろと秘密は多いが嘘をつくような男ではない。ちんなんでそんなことぐらいで俺だって分かってる。そうじゃなくてよ、俺が言ってるのはもうちっと家族的っていうか、アットホームっていうか。まあいいや、なんだか腹減ってきたな、じいさん。あんたは。ちょいとこの村を回って何か食えるところがあるか見てみよう。少し小腹がついたな。クイーン、あんたは。遠慮しておく。カレー族ってのは狩猟で提供させてるんだ。菜食主義者は好みがうるさくていけないで、ジャックはどこだ。さあ、フラット村の外に向かったらどこ行ったもんか。まあ、いつもこそ。じゃあ、あんたは二人ってこと。いや、まさかの、こう、謎のパーティーになった。いや、まさかのゲドがいなくなったんです。いや、しっかり説明してくれました。
待て、どういう意味だ？あー、ちょっと待って、こっから燃えるんだ。なるほどね。またあのお嬢さんだ。あ、ね、スターごとではないな。部外者だけど、ちょっとばかし、首を突っ込んでみるか。これ誰がやるかがわかるんですね。言ったでしょ。あなた方は早くお逃げなさいと。おー、なんか新キャラ出てきたね。何を言う？村を捨てるなんて侮辱だぞ。あの人は、もう過去を決められました。100万の死より価値あるものを見出したと。でも私の弱い心はまだ。だから教えてあげます。すぐにもこの村を得ると死の影が覆い尽くします。だけど、生き逃げの必要なのはこの村だけ。あなた方はその前にお逃げなさい。預言者みたいな感じなのか。バカをするにもいい加減にしろ。彼らの村を生き逃げとはどういう意味だ？やはり無駄なことなんです。どうするよ。そうじゃ、あの女、相当の使い手、それも邪法ではなく生徒。おい、やばいぜ。来たって。己、妖術使い、精霊を我に加護。来る。だって、もう容赦なく殴ろうっつって。早くお逃げなさい。逃がすか。ここまで敵対すんで。でもあのお嬢さん行っちまったぜ。放っておくのもかわいそうだな。それにあの女気になる。何か手がかりになるかもしれん。よし、決まりだ。って流れなの。いや、ちょっと待って、しんどいんですけど。敵出んだよな。いや、しかも取んなきゃいけねえじゃねえかよ。いや、絶対この二人はしんどいんですけど。あっち。ふう、なんて足の速さだ。さすがグラスランドの民だな。しかしどっちへ。だいたい後を追って消えちまったもん、どうやって追うつもりなんだか。ん？あれは？あれか。行くぞ。行ってたけど、あ、こっち向きに行きゃいいんでしょうね。これ右に行きゃいいのか。こっちを指してまして。あれかな？あれに、かな？いや、セーブしていいけど大丈夫かな？怖いっすよね。いや、セーブするか。ね、これ。でもいいっすよね。バラバラなのか。こいつら全滅して、あれですね、どうぞ、どうっていうのがアホだったんだね。まあ、OK。よーい、嬢ちゃん、追いかけっこここまでかい。大体追ってる相手がどこにいるか分かって。もっとそんな怖いからすんだよ。地の精霊は彼らの民を守ってくれる。彼らが私を助けてくれる。お、おい、ちょっと待てよ。やれやれ、しばらく飯はお預けになりそうだな。あ、戻ってきた。あ、じゃあこれ解毒か。久しぶりだなけど、お前はここに戻っているとは思わなかったぞ。俺だってお前がここに来るなんて思ってもみなかったぞ。ここはお前にとって呪われた地だろ。だな。出身なんですかね、けど。それで、要件があるんだ。ああ、炎の運び手が再び現れたという噂を追ってきた。そんな噂今まで幾度となく聞いたさ。つい最近じゃ10年ほど前に町枝騎士団との国境近くを荒らし回った盗賊どもが炎の運び手を語っていたと。いや、懐かしいですね、マチルダ。ああ、だから今回は違う気がする。ついにウィザードクランの長老に会ってきたが、その直後に長老が殺された。誰かが何かを起こそうとして、画策している。そして炎の運び手の噂、あの時の名役。
符号が多すぎるか。ジンバ、来てくれ、早く。何事だ。いるんだと思うんですけどね。わかんない。私たちも行こうじゃないの。この村で何が起こるのか確かだよ。それを見届けるのが必要だろう。追い詰めたよ。今度は逃がしはしない。ここはよくわかりましたね。私のババ様は村のまじない師だ。妖術を使うお前の周りでは精霊たちが怯えて悲鳴を上げている。未開の地に広がる迷信とは思っていましたが、それだけというわけではないです。でもよかった。少なくともあなたは殺されずに済んだのでしょう。何を？村がやられるから。となんか出てきたね。やばそうなの。勝手な行動やめてもらいたいセロ。こいつらは、食後のデザートか。怪しさ満点ですね。ジョーカー、承知。火の魔法使えるからね。モフおじです。現在配信を頑張っておりますが、年のせいか仕事で体力を使ってしまうので、その後の飯食った後に仮眠を取らないとしんどいです。年のせいというか運動しないといかんですよね。何をする？いい加減しろよ、お嬢さん。突っ張るのもいいが、相手よく見な。あの黒ずくめの男、ただものじゃないぜ。大概の悪人面を見てきたが、あんな奴見たことねえよ。そこで逃げ出さなきゃ、俺たち三人仲良く、生すぎにされておしまいだったぜ。そんなのやってみなくちゃ。やってみなくてもわかるの、俺たちはプロだぜ。相手がどれだけ強いか、どいつには喧嘩を打っちゃならないか、そんなの戦わなくてもわかるんだ。戦う前に負けを認めやな。そんな腰抜けは彼らの戦士には一人もいないぞ。どう言ったらいいのかね、なあ、ジョーカー。まずいな。あれを見てみる。来たな、これで。本格的に燃えんの。村は、まさか。おい、急ぐぞ。あんたも彼らの戦士だろ。ああ。わかっている。あ、ハイラ仲間のことは。あ、いいっすね。二人で呼ぶ。できるのか。傭兵 A とか言えよくわかんないですけど。いや、ちょっと面倒くさいけど、ね、いやー、この3人で戦闘になるってことですね。それは戦うのは A シーズン。やってみましょうか、傭兵。気になった傭兵。なんで魔法剣みたいな感じです。わっいや、弱えなまさかの A はめちゃくちゃ弱かった。しかもピヨルタイプだよ。最低じゃねえかよ。おかしいんだよ。
ゲソクイーンになったね。暗いな。やってます。これはもう無理だね。早いところ逃げ出すのが得策だ。そうだ。やっぱ逃げんな。来たね、ボス。焼き払い、卑劣な蛮族どもを逃がす。前かやっぱ犯人焼き払えとか言いよう。やっぱり戦ってんじゃねえかよ。ボルスのせいじゃねえか。怒れる騎士団は許す気はないみたいな。まあこっちでしょうけど。いやー戦ってみるか一体。整備したし。確かめたいことがある。怒れただけ、で、戦記団の6死の1人、ボルス殿が相手の不足はない。何で戦ってるか無理ですけど。あんたも物好きだね。仕方ない付き合いはサインを残した。相手の弱かも。卑劣な手を使い、我ら騎士団の仲間の命を奪ったこと、蛮族に味方するであれば、我が剣にて。もちろん望むところだ。兵士がいいのしんどいっすね。してった方がいいような気がするんだよな。耐えろ。いや強すぎる。いやー無理だわ。強すぎた。いやこれにかけるしかないです。900当てればいいんですけど。いやか。いやー倒せねえな。さすがに。さすがに倒せないです。シュン。110。いやー無理っすね。間に合わねえよ。強いな。イベントバトルですかね。あ、イベントバトルじゃねえ。最悪だ。でも戦っちゃダメじゃねえけど。諦めない。当たるようにしましょう。
特に戦う必要ないだろう。そうね、サインを残しておく。サインは残す。いいぞ。ん？やるな。俺からだ。まあ、戦闘にならない。プレゼントや警備隊の装備の中でも。どう？追うぞ。あ、何者だや。随分と派手にやってるね。ああ。機材に何かあったのかね。リザーズクラン、このカラヤクラン、今までと違って随分と凶暴なこと。あんたまた何か一人抱え込んでるでしょ。まあ、もうあれだ、ボルトが犯人だったと。すごい。モフ王子です。窓を開けるとも不散だ警備してくれるので、うちは安全ですね。心配しないで、返事なんか求めていない。ただ私たちはあんたの信用も、信頼も信用もしているそれだけ。すまんな。よう、クイーンに対しよう。そっちも無事だったみたいだ。まあね。うん、ひどいもんだ。ただの中に一人で突っ込んでいこうとしてるんで、引き離してここまで連れてくるのに一苦労だ。とにかく朝まではここいらで手術管してるのが特策だね。下手に動いて引き算やらエレート以外に燃えたグラスランド人に出かすのはごめん。そうだな。ところでジャックは、ジャックいないっすね。あ、いたいた。無事だったかい、ジャック。今まで何してたんだ。夕飯にウサギを。それで終了。あの騒ぎじゃ、獲物が怯える。あ、そりゃそう。からどうするんでしょうね。ああ、一夜去った、経った後。ああ、そろそろ行こうぜ。岸田も引き上げたみたいです。そうじゃな。それでどこに？ヒサードクラン、カラヤクラン、六大クランのうちに二つで手がかりなし、残りは知者、ダーク、セヒ、アルマ、キナンぐらいだが。私は一度カレー屋に戻るのもいいと思うね。傭兵仲間からの情報も欲しいところ。カレリアに戻る。カレリアに戻る。そうなると半年ぶりだな。報告も溜まってるんだろう、ああ、それはもう、あんたらの任務外で始末報告書だけのさ、ってなる。思ってきて。うん、それもお前が言い出したことだろう。で、数理はどこに消えたんだ？回すところの中か。うるせえよ。当たってんのかよ。あとはどうする？私たちと一回。逃げ出した村人はどうも別の場所に移動したようだし。どこ行ったかもわからなきゃ追いかけるのも無理だろう。あいつと、あなたたち一緒に行けばあの女とまた会えるか？あの？ああ、騎士団の襲撃の直前に妙な女と会ったのは襲撃のことを知ってたみたい。俺とジョーカーとそのお嬢ちゃんはその女を。まさか。
戦う気があるならついてこい。彼らの戦士は勇敢だ。そうだ。もちろんだ。アイラが仲間になった。来たね、アイラ来るんだ。ちょっと大将、そんな勝手にこいつを召したいとかは誰が？なんと心配してんだ。それぐらいお前さんが何とかしてやれ。タイの会計係を任せてあるんだから。俺の、うん、優しいじゃん、ジャック。本当か？それはありがたい。エース。いや、そんな、冗談だって。追い詰められてる。よーし、来たね。まあ、このままでいいでしょうね。アイラは23か。まあまあ、いいんじゃないですか。俺だ。いや、ちょっと二ついけることになってる。いや、ちょっと二つどころか三つだよ。いや、すげえいっぱいあんじゃん、いけるとこが。カリリアに行くって流れなんですけど。まさかのこっちに行けるようになった。なんでや。長そうっす。ああ。2時間もちょっとやっちゃうか。ちょっと城の方行ってみましょうか。こっちっすね。こっちなんてここ目指しましょうか。いいっすけどね。高いっすね。金たまんねえから、防具全然買えねえし。これ大変だ。雷使ってきやがった。118か。大丈夫そうっす。城行ったら買い替えても買いたい。ピヨンじゃねえ。はい、弱えな。40しか当てねえじゃねえか、おっさん。で、頑張ろうぞ、おっさん。
これ行くと近い。ここに行ったら近い。あ、じゃあ、これなんだ。あ、これ大空洞か。ここは何でしょうね。ここはあれなんだ。あ、で、こっちに行くって流れなんだ。出てくるってことですよ。いや、いいっすよ。かっこいいんだよね。モフおじです。窓を開けるとモフさんが警備してくれるので、うちは安全ですね。しないですよ。で、山行って、あれですね。A の村に行く、町に行く感じですね。ここに行くっていうのが流れになる。ここは後回しっていう感じですね。待て、お前たち何者だ？セシル。来たね、セシル。何者って言われても見てんと。悪者だ。悪者ってそんな気も、身もふともない。カインはどこ行った？どうしたんだい、セシル。あ、はい、トーマスさん。すいませんでした。勘違いしちゃったみたいで、上司の僕からお詫びいたします。まったくわしらは山賊扱いとはどういうことじゃ。あなたの顔がいかつすぎるんじゃないか。何を言うか。それで皆さんこちらに店を出しに来てくれたんですか？店、それはどういうことだ？この城は商売の重地なんです。ついこの間からですけど。お店をやりたい人に土地を貸して商売してもらうんです。その噂を聞いてやってきてくれたのかと思ったんですけど、違うんですか？土地を貸して、店をやらせる。随分と風変わりなやり方だ。そんなんよくゼクセンの評議会が承認したもんだな。新しい商売は目の敵にする、欲張りじじいどもの集まりだったよね。それなら大丈夫。ここはね、昔からゼクセンのグラスランドの共用地なんだ。だからゼクセンの評議会なんて知ったこっちゃないよ。知ったこっちゃないよって言ってたってね、大将。ほら、これが証明の記録さ。ゼクセンとグラスランドの、共同の場所にするって、ゼクセンのギルド言語と、グラスランドの6クラムのこの、炎の運び手ってやつの、仲立ちで、約束してるんだよ。これは偽物ってわけじゃなさそう。そうさ、だからあんたらも安心してここで店を開いていっぱい客呼んでおくれよ。
をしてるそのことについてはすまないが。ここが目的じゃないですか。そうですか。偶然ここに立ち寄っただけですか。ああ、やっぱり商売の重視なんてみんなに分かってもらえないのか。大丈夫ですよ、トーマス様。みんな知らないだけですよ。こんないい話ないですもん。知ったらすぐにやってきますよ。すまんな、事情を知らなかったんだ。本当だよ。何だよ、喜ばして。冷やかしってんだったら、私の宝くじでも買っていきなよ、ほらほら。宝くじ。え、あ、ちょっと待ってくれよ。まあ、アイディア悪くないよ。頑張るといいさ。いい上司となってこの城を守るんだ。あ、はい。俺たちもどっかで店を開きたいってやつがいたらここの話してやるから期待してないで待ってな。あ、ありがとうございます。ここで広くないですね。敷地っていう感じか。ダックがいる。観光で来たわけなのに気づいた。なんとなくこの城に住んでいた。壊れてんの。あ、セーブポイント。誰もいないっす。地域の。あ、結構部屋いっぱいあんじゃねえ。誰もいねえ。多分配管なんですね。酒場っすかね。もしかしたら拠点候補かもしんないっすね。もしかしたらですけど、あ、これこっちがいねえのか。なんかその可能性高いっすよね。ここ使ってないわけですから。ダックがなぜかいるの気になりますけど。いやー楽しみっすね。じゃあ2回も見てみましょう。2回も結構部屋があるの。地図が見えないのがあるっすね。あ、ダックがいる。家の中を探検してるんだ。おじさんも一緒にどう？探検してますよ。勝手についてくればいいさ。お、いる。はい、孤独な夜は読書が一番。あー、しかも本屋。ってことはやっぱそうだ。はい。やっぱこう拠点になるんだ。いや、掘り出し物っすかね、これは。はい、なるほど。あー、しかも全部載ってますね。掘り出し物が全部。そうですね。いっぱいあるね。これ全部か。はいはい。考えてもそんなめちゃくちゃ街があるってわけでも、いや、でも結構あるな。結構ありますね。知らないとこいっぱいありますね。アルマキナン。ギルドホールってとこも一個あるんだ。シャクランとか。ああ、結構ありますね。これからどんどん行けるとこが広がっていくっていう流れ。もありましたけど、大池の手引きとディナン統一戦争宝くじ必勝。まあ多分やらないと思ったら気にしなくていいです。
いっぱいあるっけ。あ、アイザインどう思ってると、いつの間にか消えちゃうんだ。幽霊が取っていくって噂だけど、そうだと思うの。って消えてみなよ。中の台だって。あ、変だ。あ、今も変だね。どうですかね、真ん中っつってんの。こっちか。おい。モフおじです。現在配信を頑張っておりますが、年のせいか仕事で体力を使ってしまうので、その後の飯食った後に仮眠を取らないとしんどいです。年のせいというか運動をしないといかんですよね。あ、こんにちは。いえ、少し考え事をしていました。全部か、これ全部っぽいね。じゃあここはいいかな。多分なんか左に出る道があるんで、ここ行ってみましょうか。畑とかですかね、もしかしたら。あ、なるほど。海になってんだ。はい、海岸で。あれ、ちょっと、下で行け。いや、違うな。海岸になってるわけじゃない。湖で泳ぎますね。海があんのか。一瞬見えたけど。一瞬。いや、広いっすね。広いなぁ。なんだ、ここ気に入っちゃったわ。お城の人も親切だし。で、いっぱい楽しいお店ができるといいな。いや、拠点だと、できると思います。キラーですかね、剣って。ああ、眠い眠い。あ、石なんだ。手はない。ああ、でも全員が覚えとこうか。雷に全振りしたいんですけど。あ、いや、盾魔法と土魔法か。それを上げていきたいですね。盾魔法、回復できると。ダウ。めちゃくちゃ広い。もちろん気にしちゃったんじゃん。ああ、なんかありますね、一個。あれかな、さっきの。ラツランとゼクセンの間で戦い起きちゃって、ゼクセンに戻れなくて。めっちゃ怪しいね。何やろ。買っていっかね。ミュッテルヒュッケ販売所。宝くじか。いやー、宝くじの百足製がいないことになるんですかね。
くらまで合ってないのなんかな。はい、やめてほしいです。デバッシャン。パーティーを編成する。わー、できるんだ。本当に拠点じゃないか。もう使えてるようなもんです。あれが欲しいっすよね。あ、どれやったか。またどっかで手に入るかと思って。湖の城一回行ってみましょうか。よいしょ。部屋人、あ、最近世の中騒がしいね。むしろいろんなとこに穴が開いてるよ。行けるとこ増えるって感じですかね、穴が開いてる。なんかもちろん気に入っちゃったもしか知ることにする。早くと話せず結構よ。ちょっと行ってみましょう。さっき行ったことも。これ本館ですよね。あ、そうです。下のとこは出口ですか。テント大きいな。これなんだ。なんでこんなとこにテントがあるんだ。入れるね。ピッコロ。ピッコロ入る。らないか。ピッコロ大好き。ピッコロさん。高いぐらいね。安いぐらいね。安いぐらいです。簡単に行くぞ。今期の宝くじ当たり番号質問してたら324じゃない。ああ、なるほど。こんなのできるんだ。宝くじの当たり番号なんですか。確かにこういうのないと難しいっすもんね。警備は万全です。ゴールだったけど、なんかいい雰囲気のお城だった。ああ、随分と苦労してるみたいだったけど。共用地という表記感が黙っているとは思えんか。ところで大将見ました、あの記録。何がだ。あそこの中立にいて、大将と同じ名前でしたぜ。何か因縁でもあるんじゃないですか。同じ名前。百八世のやつか。見てないっすね。ところでジャックはどこに行ったんだ。そうだね。どこにあったんだ。百八世の確認できるやつがあったってことさ。石板みたいな。ジャック、海か。綺麗だな。なんでこんなとこに行ってジャックは。パーティーに入りました。謎が深いっすね、ジャックに関しては。謎キャラ。あれ？ちょっと待って、なんか来たね。トーマス編。うわぁ、トーマスの台座が殿を通りました。次回からトーマスの物語を選択できます。あ、じゃあ、ゲノ編終わったら、トーマスやりましょうか。多分、拠点がメインの話になると思うんですよ。楽しみっすね。いやー、まあそう、ああいう感じで増えてくんだ。一箇所行ってないとこあるんで。さっきの船があったとこに行けるんだ。ジャック。だから動物かなんかを育てる感じですか。
タがいるもん。エルゼクセのタガワクで特別賞が当たって地の図をもらっちゃった。景品がもらえるんですよ、だから。じゃあ、どうしよっかな。次回にしましょうか。で、次回は、一つその近くにあって山に行きましょうか。で、その後に、カーネルでしたっけ、まあ、そこに向かうような流れになると。というわけで、近くに、いや、手当てセーブしましょう。モフおじです。モフさんを抱っこするとほっぺたを噛まれます。意地悪です。いいね。本当やりたい感じがします。いやまさかの下段終わんなかったか。引き続き一生やってるかもしれないです。全部一生終わらせる予定でちょっとやってたんで。まあいいや。今回はここまでしたいと思います。それでは次回もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。うぃー。ご視聴ありがとうございました。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、拡散などをお願いします。また、ツイッチフォローもお願いします。